ショーフリースタイル TV。 はい、皆様こんにちは、ショーです。今日はそうだね、美女に聞いてみた、自分磨きは何をしていますかっていう感じで、今日は美女にね、自分磨きは何をやってるか聞いてみたいと思います。それでは始めよう。あ、こんにちは。はい、こんにちは。こんにちは。こんにちは。あ、お似合いですね。いい感じですね。はい、今日、はい、今日美女限定なんですけど、こっちも彼氏さん、彼氏さんも一緒に行ってください。はいはい、美女限定の質問なんですけど、自分磨きは何をしていますかっていう。はい。自分磨きは、はい。何してる？一つです。何してる？自分もですか？あ、美女系、まあ、でも、せっかくね、彼氏さんも、はい、自分は筋トレですね。わー、いいっすね、かっこいい。はい、じゃあ、はい、で、美女、はい、で、美女、え、何してる、はい、何してる、何でもいいっすよ。自分磨きですか？はい。自分磨き、注意されたことは、ちゃんと直すようには気にしてます。あ、なるほど、注意されたことを直すようにしている。外見はどうにもなんないんで、中身は、あ、いやいや、外見もすごくお綺麗だし中身もお綺麗で、彼氏さんお幸せですねじゃあ彼氏さんの言うことすごく聞いてるんですね聞いてますね。あ、すごい、もういいですねじゃあもう素直さをさらに磨いているという部分でしょうか。はい、じゃあ自分磨きは素直さをさらに磨くということでした。ありがとうございました。はい、こんにちは。お名前なんていうんですか？美里です。美里さん、はい、今日は美女限定なんですけど、はい、美女に自分磨きは何をしていますかっていうのを聞いてて。自分磨き、はい、あ、今日私は渋谷に眉毛サロン、はい、眉毛を整えるサロン、はい、そこにあるんですけど、はい、それを今しに来たので、はい、眉毛は大事だと思います。あ、もうじゃあ常に眉毛、そうね、あ、もうじゃあこの顔を常に磨いてると、はい、で磨いててこういう可愛いプリティになるという形ですよ皆さん。ということで、自分磨きはじゃあズバッと一言で言うと、はい、眉毛が命です。眉毛命眉毛命はい、ありがとうございました。ありがとうございました。はい、こんにちは。こんにちは。こんにちは。今日はありがとうございます。何やってる人なんですか？大学生です。アスリートですよね？はい、ラクロス。ラクロスですか？皆さん、ラクロスですか？私、陸上やってます。陸上、あ、いいですね。ということで、今日は美女限定に質問なんですけど、まあ、お兄さんたちも一緒に映って大丈夫なんで美女限定に今日質問します。美女に聞いてみた、普段自分磨きは何をしてますかっていう質問なんですけど、はい、自分磨きは普段何してますか？何もしてない。あ、何もしてない。陸上で何してるんですか？走ってます。あ、じゃあ自分磨きは走ること、とにかく。よし、じゃあ、はい、じゃあ言ってください、一言で。私の自分磨きは何々です。はい、どうぞ。私の自分磨きは走ることです。かっこいい。イエップよし、こんにちは。こんにちは。今日は美女に聞いてみた、自分磨きは普段何してますかっていう質問なんですけど、はい、普段自分磨きとかしてたりしますか？何か。え、嘘、絶対してるでしょ。だってなんかすごいおしゃれだし。いやおしゃれだし。え、じゃあこれはちょっと頑張ってるかなとかは。頑張ってる。病院には行ってます。あ、ってことはやっぱりこのルックスのメンテナンスは。あ、やります。あ、いや、やってますね。何気に自分磨きをしてるんですね。してないですけど。あ、でも髪質がいいですね。髪質がいいですね。バババババウス。ありがとうございました。めっちゃ見てます。あ、マジっすか？バババババウス。ありがとうございます。彼氏さんにもよろしくお伝えください。彼氏さん、なんていうんですか、名前。ナオトです。ナオト君、今日は美女限定で彼女さんに質問していただきました。髪のメンテナンスしてるみたいです。僕も髪のメンテナンスしてます。バババババウス。はい、こんにちは。こんにちは。今日は美女に聞いてみた、普段自分磨きは何をしてますかっていう形で、もちろん彼氏さんもね、横にいていただいて、はい、そうですね、はい。え、自分磨きですか？はい。なんかないの？じゃあ彼氏さんから。はい。普段自分磨きは？ずいぶんおしゃれですけど、特に。
え、絶対してますよ、なんかこれ頑張ってる。ちょっと思いつかない。彼女さんは？私も思いつかないです。あ、すごいですね。あ、でもあの髪の色がすごく素敵ですね。ありがとうございます。これどこの美容院でやってるんですか？これ、あの今の家の近くの。あ、そうなんですか。これって時間どれくらいかかるんですか？3時間ぐらいです。マジっすか？これもできるかな。すいませんでした。でもありがとうございました。ありがとうございました。はい、今日最後です。ありがとうございます。今日はあの美女にあの聞いてみた、普段自分磨きは何をやっていますかっていう。自分磨き、はい、なんだろう。自分お金かけてます。あ、お金かけてる感じですか？なるほど、はい。でもお金かけなくてももう十分綺麗ですよ。いや、とんでもないです。はい、もうじゃ あ, あの見てる皆様に何かメッセージを、綺麗になるための、はい、綺麗になるための、はい、方法として。方法として、はい、なんだろう。金をかけろ。とにかく金をかけろ。ありがとうございました。はい、ということで今日は、まあ、美女にね、あの自分磨き何してますかって形で聞きました。結構なんかやっぱりこう女性なんで顔とか髪とか、まあ、顔ってその目のまつげだったりとか髪の毛だったりとか、あと最後に出た人すごかったね、金、うん、金をとにかく金をかけるんですから。あの、まあ、でもとにかくそのこうフェイスに意識が高かったですね。で、じゃあ俺はじゃあどこ磨いてるのかって、まあ、俺はとにかくね、自分のディックをね常にね毎晩磨いてるの。毎晩磨いてるマイディック、マイディッククリーンってことで、あとねこの後ちょっと告知になるんだけど、明日新潟行きます。新潟の皆様お待たせしました。新潟のクラブエナジーでイベント名がリベント、で時間がお昼の3時から夜の9時までデイイベントになるんで、未成年チケットね持ってない人も当日チケットあるので、当日来ちゃうと全然大丈夫なので、明日ねぜひ新潟行きますので、新潟の皆様クラブエナジー集合でよろしくお願いします。でもちろんね、ライブはもちろんぜひね、あの見に来てもらいたいですし、あと今日あの僕が着てるこの T シャツ、このヤクブーツはヤクの T シャツ、まあ、S タイム×バッドボーイのコラボで出してくれたんですけど、これも明日ね物販で持ってきます。だからまだね持ってない人はねぜひね明日これ、あのせっかくのチャンスなん で、あとこれね僕が手書きをね、キーホルダーじゃない、ステッカーにした、ヤクブーツアイブのステッカーと、あと、ゴボーゴーズステッカー。これもね、明日来た人、明日購入の人はね、あの特別こっちもサインしますんで、ね、物販、ライブ後にしますんで、ライブ終わった後にね、僕まで声かけてもらえれば、これは手売りします。で、あとは、まだあるよ、これキーホルダーもね、これもすごい人気ありますね。すごく今売れてるんですけど、ヤクブーツアイブのキーホルダーと、あとボボーボーズキーホルダー、これもね明日ね買ってくれた人は裏にねサインも入れますので。そしてあとまだありますよ、まだショーザベスト、まあ、ショーザベストツアーってことなんで、ショーザベストは当然明日持っていきますので、でもう結構説明してると思うんですけど、まあ、最近僕の動画を見始めた人はね教えたいんですけど、2曲入ってます。 CD が、あ、2曲じゃねえや、2枚組のやつね、17曲入ってます。17曲、 CD が17曲と DVD が、20曲、 PV が 20PV 入ってます。プラス CM も私からあのプロデュースして S Time Jeans の CM もついてますね。で2枚組でもう約ね、あのそうだね、40曲近く入ってるんで、まあ、全部足すと37曲入ってますね、 DVD と曲の方足すと。でこのショーザベストも明日購入の人はね写真も OK だしサインもしますんで、あとタワーレコードありがとうございます。タワーレコードでバンバンのこれ出てますんで、あのありがとうございます。もう あとまあ聞いてる人はね明日これをねライブ中掲げてくれるんで、じゃあ明日は新潟の皆さんに会えるのすごく楽しみにしてますんで、9月17日はクラブエナジーイベントライブ中
Good. Bye bye. 次回の天気、どうもです。焼くブーツはやめろ、やめろ、やめろ。焼くブーツはダメよ、ダメよ。焼くブーツはダメよ、ダメよ。Show Freestyle TV。